は、落札額1位の1553万円ドジャースの大谷翔平投手もとてつもないほどの人気ぶりに、地元メディアも驚きの声を上げている。ロサンゼルスドジャース基金が2日、日時間3日に主催したチャリティーイベント、ブルーダイヤモンド柄で行われたオークションで、大谷のユニフォームは10万500ドル、約1553万5000円で落札された。地元メディア、ドジャースネーションは、僕らはドジャースが大好きだが、わお、あなたなら、試合着用ユニフォームに最高でいくら出すとの見出しで、これを報じた。同メディアの司会者、ダグ・マッケイン氏は、10万ドルの値がつきました。ユニフォームに、です。これで、大谷がどれだけすごい国際的スターかわからないと、したら、一体何がその証拠になるんだろうかと話す。さらに、昨日プレス席に向かって歩いていた時、寄った場所があるんです。プレス席の外に粋なお店があって、ドジャース選手らが試合で着たユニフォームをたくさん販売していたんです。僕が欲しいのは背中に BBE と書いてあるバッドボーイのです。500ドル、約7万7600円ぐらいで超イケてると思う。ベッツの試合着用ユニは1500ドル、約23万3000円ですよ。WS 覇者 MVP のムーキーのユニフォームが、そして大谷のは10万ドルまで値が上がったと強調した。大谷がマミコ夫人と共に参加した同イベントでは、ドジャースナインの実施用ユニフォームなどがオークションにかけられ、収益はすべて寄付される。大谷が4月13日、同14日のパドレス戦で着用したユニフォームには、シーズンに盗塁目を決めた際の泥がついており、これが落札額1位となった。フルカウント編集部。